どうも皆さん、こんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今回もまたこの小さいウクレレを使いまして、いろいろな曲に挑戦してみましょう。さあ、本日はですね、2019年6月9日、ロックの日。ロックの日ということですね。それにふさわしい名曲をやってみようと思います。ザ・ブルーハーツ、人に優しく。やったー。この曲をガズレレ流超簡単アレンジ。もともと曲簡単ですけど、やってみようと思います。いつものように2バージョン。最初のバージョンは初心者様でもなるべく簡単にできるようにした4つ弾き超絶簡単バージョン。コード5個。やったー。後半はですね、やっぱりね、マーシーのかっこいいギターの刻み。ああいうのちょっと再現して、いろいろカッティングとかね、弾き方にこだわったかっこいいバージョン。2バージョンやります。最後までご覧になってください。さあ、大好きな曲は憧れの曲、いつも歌っていたい曲を、楽器と一緒に演奏する、この弾き語りっていうのがいいんですよ。カラオケで歌ったり CD 聴くのもいいんですけど、楽器と一緒に演奏する。これやってみてください。本当にいいんでね。とはいえ、ピアノとかギターとか今からやるとなるとちょっと難しいですよね。で、ピアノギターやられてる方もこのウクレレっていう楽器また面白いんで、ぜひ体験してもらいたいと思うんですけど、何がいいかっていうとですね、まず、弦4本しかないんで、簡単なんですよ。他の楽器に比べたらはるかにね。あと、ちっちゃいから、どこでも持っていけるっていうのがいいと思いますね。ピアノを持って公園にちょっと行って弾こうっていうのはなかなか難しいと思いますから。はい。でですね、簡単なんだけれども、ほんとびっくりするぐらい奥も深いんですよ。なんで、ずっと楽しめる人生のパートナーになると思いますよ。はい。で、これ YouTube、今ご覧になってるガズレレ YouTube 見てるだけで、どんどんできるように、楽しくできるように、なるような感じで進めてますんで。で、YouTube だったらいつでもどこでもね、スマホでも見れるし、無料ですから、気楽に音楽を始めましょう。もうちょっとしたらここにリンクを貼ります。このリンク先の初心者レッスンのここというところにジャンプしていただいて、数字の順番通りに動画をウクレレ触りながら見ているだけで、あれ私もう今できてんじゃないってすぐなりますから、もう始めたらすぐその日になります。じゃあここにリンクあります。初心者レッスンここ行ってらっしゃい。クリック行ってらっしゃい。そこには今まで私が取りためたありとあらゆる音楽の超絶簡単ウクレレレッスン動画がすでに700曲以上アップロードされております。定番の J-POP、最新 J-POP、夏メロ、昭和歌謡曲、演歌、洋楽もたっぷりある、ハワイアンもちろんあります。いろんな曲上がってます。先ほどのリンク、ここにリンク貼ったところに行って、検索とかね、リストから探せるようになってるんで、お気に入り見つけてください。それでは早速やってみましょう。ロックの日にふさわしい、ザ・ブルーハーツの人に優しく、まずは初心者向け超シンプル簡単バージョンの方からやってみます。気が狂いそう。ならならならな。優しい歌が好きで。ああ、あなたにを聞かせたい。このまま僕は。優しさだけじゃなななななな な人は愛せないから、ああ慰めてあげられない。期待外れの言葉を言うときに、心の中では頑張れていてる、聞こえてほしい、あなたにも頑張れ。せーの、ジャジャン。人に優しく、ザ・ブルーハーツ。ガズレレルシンプル簡単バージョンやってみました。今のはショートカットバージョンで2番をカットしてるんですけれども、要は1番と3番やって終わったという流れになってますけれども、1番と2番コード進行全く一緒で歌詞変わるだけですので、もし2番やりたい方は歌詞書いて、コードを書いてやってみてください。その時に参考になるようにとか、やっぱり、ね、自分でノートだけ見て演奏することができるようになるといいと思いますね。まあ見ていただきましょうと。こんな感じで書いてます。ここはね、ほら、キーが狂いそうのところはね、ここ、
実はここにこういう風に入ってるんですよ、リズムが。で、ここから始まってます。で、ちょっとね、こういうパンクロックとかロックのやつはこの、結構スピード感速いんで、このちっちゃい表記になってますけど、はい、その辺でちょっと確認してください。ちょっとだからこれね、なんていうのかな、ブロックがずれたような感覚のイメージになっちゃうんですけど、まぁ、ちょっと場所の節約のためですんで、はい、書いていくとこの意味がわかると思います。一時停止でどうぞ。はい。で、この下になんかいろいろ書いてある。後で、解説していきます。あと、伸ばすとかそういうのはまあわかると思うんですけどね。テロップにも書いておきます。はい。この辺かな。一時停止でどうぞ。はい。もうここで終わるか。うん。こんな感じかな。はい。まあ、こんな感じですね。で、出てくるコード、さっきも言ったんですけど、コード5個ですね。C、A マイナー、F、D マイナー、G7 のコード5個。このコードはね、もう、C, A マイナー, F, D マイナー, G7, 入門コードですね。これ入門コード。入門コード5個なんですけど、まあ一応いつも言ってることなんですけども、これ、ガズレレ必須コードというのを覚えるのをお勧めしております。これはね、8個のコード、入門コードのグループなんですけど、そのうちの8個の中の5個が今日出てくるコードなんですけど、コードっていうのをね、やっぱり、ね、マスターしていかなきゃいけないんですけど、コードっていうのはもう星の数ほどあるんですよ。数えきれないくらい。もちろん全部覚えることも不可能ですし、そもそも覚えられないんで、一個ね、皆さん今ウクレレで音楽を始めようとしている人にとって、ものすごい便利でパワフルな、はい、8個のコード。この8個のコードを覚えておくと、もう本当にいろんな曲弾けるという超土台のコードがありまして、これをガズレレ必須コードと勝手に命名しておるわけでございまして、それを以前私がめちゃわかりやすく解説した動画をここに貼っておきます。これね、わかりやすくね、覚えるための動画ですね。楽しく覚えてください。8個といえどもね、8個一気にパッと覚えるの大変ですけど、そのストーリーで覚える。これ、面白いね。そのうちの5個ですから、はい、気楽に覚えていきましょう。で、どんどんいきます。で、かっこいいバージョンの今から解説いくんですけど、コード進行全く一緒です。要は、リズムだけでどんどん展開していく。これがね、なかなかね、深いんですよ。まずですね、基本のビートは8ビートのチャでいきます。8ビートのチャ。やってみましょうか。8ビートのチャっていうのは、ドラムでドン、タッとスッとタン。本当はですね、やっぱパンクロックとかこうブルーハーツみたいな、ドッタッドドタッドッタッっていうリズムが多いんですけど、それをウクレレで再現するとね、やっぱちょっとなんか疾走感失われる感じなんですよ。なので、ちょっとまたいてる、ドッタッドッツッドッタッっていう感じの、したいと思います。はい。これは、ガズレレというか、ウクレレとか弦楽器でやるときはこっちの方が疾走感が出るんでね、このやり方でいきます。で、カッティング、カッティングっていうのが、まあ、多用されて出てきまして、カッティングっていうのは、つまりシンプルに解説すると、C を弾いてますよね。その時に、右手をこのままで、パッと左手で触ると、弦を触れると音止まるんですよ。はい。止まってる時に、カチャってやると、カチャって言うでしょ。これを使うんですよ。こんなようなことがちょっとね、いっぱいありますね。まずですね、ここ見てください。気が狂いそう、にゃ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 あなたにも聞かせたい。こんな感じ。つつたつつたつつつたつつたつつたーん。もうちょっとできる人は、つくたつつたつつつつたつつたつ、たかだーん、たかだーんとか入れてる。かっこいいかもしれない。つつた、このつがカッティングです。はい。カッティング。これがカッティングのね、1パターンってやつですね。で、あとね、どんどんすごい応酬ですよ。ここ。僕はいつでも、ここのところに書いてある、タッタッタッタって、これも決めフレーズで、フレーズっていうかまあリズムで、カッティングなんですよ、これ。パッパッパッパって止めていくやつ。そこやってみましょう。B メロですね。ワン、ツー、スリー、フォー。僕はいつでも、ここはこう、ダッタッタッタって止め、その次 C に戻るときは、ダンダンタカツパンダダンダダダン。わかった。この矢印出てきます。この矢印はリズムが前にスコーンと入ってくるシンコペーション。ちょっとそこつなげていくと、ワン、ツー、スリー、フォー。ここカッティング。僕はいつで、シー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 、アップで、シー、シー、シー。シンコペーションのリズムで C で決めます。僕はいつでも、サスパンダ、ダンダガダン。歌を歌うときはサスパンダ、ダンダガダン。ここのコンビネーション。カッティングと、スコーンと入る、シンコペーションのリズムのミックスですね。ここね、結構深い。その後まだ続きますよ。
マイクロフォンの中からこのパターンとか、要は B ダッシュというか、はい、ここ FGC のところ、ここ書いてあります。つつた、つつた、つつた、つつたってずっと続くよってことのメッセージなんですけど、ここはですね、つつたっていうイメージなんですけど、チャですね。さっきの8ビートのチャあったじゃないですか。このチャ、チャッカッパー、チャッカッパーっていう感じがいいと思います。まず F と G7 と C でしょ。ここやってみましょう。マイクロフォンの中から頑張れって言って、チュクパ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 チャですね。チャチャクパチャカパチャカパ。これ裏にアクセントが来るんで、歌やってるとちょっと、表と裏がごちゃごちゃになる可能性がある。ここの B メロのところはかなりリズムね、結構実は深いんで、ちょっと頭からやってみましょう。僕はいつでもから1,2,3,4。僕はいつでもこの辺の使い分けですね、リズムのね。結構こう奥が深いことになっております。シンコペーションも出てきたりとか。はい。でも、やっぱ曲基本的にはもうパンクロックでドストレート、ド直球。歌詞の内容ももうドーンとこう心に刺さる感じで。これがやっぱブルーハーツのね、かっこよさだと思いますんで。はい。あんまりこう難しいところにとらわれずに、やっぱこうスピリットを伝えるっていう方をね、やっぱ、そういう雰囲気で音楽ができるようになると、ブルーハーツみたいな音楽やるときはいいと思います。ロックの日ですから、今日はロックスピリッツでやってみようと思います。じゃあやってみましょう。ガゼレ流かっこいいバージョンで人に優しく、ザ・ブルーハーツ。かっこいいバージョンやってみる。気が狂いそう。なななななな。優しい歌が好きで。優しさだけじゃ、なななななな、な人は愛せないから、慰めてあげられない。期待外れの言葉を言うときに、心の中では頑張れって言っている。あなたにも頑張れ。よいしょ。イエーイ。せーの。人に優しく、ガズレレ流かっこいいバージョンやってみました。やっぱりエネルギーに満ち溢れてロックスピリットドーンって感じですよね。やっぱり6月9日にふさわしいと思いました。はい。この疾走感というか、このね、いろいろリズムが変わっていくんですけど、ここでこうなんか失速しない感じっていうのが、このなんていうのかな、やっぱこう暴走機関車のように走りたいわけですから、パンクロック、ロックンロール、かっこいいですよね。はい、血が騒ぎます。ありがとうございました。皆さんも思いっきし歌っていきましょう。音楽は聴くのもいいけどやるの最高。ありがとうございます。ガズレレで音楽どんどん楽しんでください。ありがとうございます。ガズレレでいろんなことやってます。ちょっとこの後お時間ある方はご案内、7月6日にある千人ガズレレのご案内もしてますんでね、ちょっとご覧になってください。皆さんどんどん音楽楽しんでください。どうもありがとうございました。ではご案内どうぞ。まずこっち、ガズレレcom ホームページです。ホームページ見ると大体のこと書いてあるんで、ここでお願いしますね。じゃあささっと最新情報をお伝えしていきます。まずですね、ガズレレ全国駆け巡っております。そのご案内しましょう。はい、こちら見てください。6月16日沖縄那覇、6月30日長野市、7月は奈良行きます。まず6月のここ2つのフォーカスなんですけど、この那覇なんですけど、前日の6月15日は純駆動書店さん那覇店、ガズさんのトークショー&サイン会あります。入場無料です。おっかなびっくり、ちょっと見たい方も待ってますよ。はい。もし面白かったら翌日のガズレレ大イベントでみんなでワイワイ歌いましょう。何でも質問答えるし、リズムも取れ、時間なんかも受けようと思っても、とにかくエンターテイメント要素満載ですから。
ガゼレレイベントは面白いです。自分で言っちゃうけれども、ぜひ来てください、ということですね。でですね、そのイベント、まあ、長野市もね、まあ、それ、6月30日あるんですけど、はい。それが終わったら東京ではこれです。ドーン千人ガズレでやります。千人ガズレ。このご案内はですね、まあ、とにかくここに載っけておきますけど、最新情報としては、集合時間と集合場所決まりました。はい。集合時間11時半ね、公演、代々木公園大ステージ向かって右の、広場に集合です。本番は12時半過ぎです。これ、まあ、さっきのこのリンクのとこで見ておいてください。待ってますよ。これは入場無料、参加申請とかも全くいらず、ドーンと来て、わーっと練習して、ドーンと本番ステージっていう夢のようなやつですから、よろしくお願いします。はい、で、これ、大好評発売中、イットミュージックから出てるガズの8曲入り超簡単ソングブック。大ヒット中でございます。本当にありがとうございます。なんで大ヒットしてるかというとね、まあ簡単だからですね。で、簡単にできる方はどんどん自分でコードを書き足していって、カスタムしてくださいね。あれ元ですからね。はい。これもよろしくお願いします。他にもいろいろ本出てます。グッズなんかも先ほどのホームページのところで、ご紹介していますんで、ぜひとも、ホームページをご覧になってください。あとちょっと遅れ気味のこちらのウクレレのクラウドファンディング、今もうほんと最終調整で、いやもう申し訳ないんですけど、もうね、テンション高くなっちゃうし、このウクレレをクラウドファンディングで皆さんの手にお届けするというプロジェクトが今進んでいます。はい、その辺のこともホームページにご紹介がありますので、ぜひともお願いいたします。はい、ホームページ見るとね、ブログも書いてますよ。いいことばっか書いてますんで、ぜひ見てください。ありがとうございます。そういうわけでガズレレで、ウクレレで、音楽で、どんどん楽しく豊かな人生やりましょう。ありがとうございました。またよろしくお願いします。さよなら。